皆さんこんにちは。ヒロジャパニーズポッドキャストへようこそ。このチャンネルでは10分ぐらいの短いエピソードをお届けします。ぜひ通勤途中や休憩時間などに聞いてみてください。今回のテーマはやりがいです。やりがいという言葉聞いたことありますか？これは努力する価値があると感じられること、大変でも続けたい理由になる感覚のことです。結果が出る前、途中でも感じられます。お金や評価とは別の内側の満足感です。やりがい、韓国語でポランっていう言葉がありますが、これとはちょっと違うんです。ポランは苦労したことが終わった後にやってよかった、報われたと感じる満足感を指すんですけれども、日本語のこのやりがいは結果が出る前や途中でも意味がある、続けたいと感じる継続の原動力になる感覚のことです。はい、ですのでちょっと意味が違うということを理解してください。使い方としてはよく使うのがやりがいがある、やりがいがないとか、やりがいを感じる、あとやりがいを見出すという言葉もあります。やりがいを見出すはもともとやりがいがあるわけではないんですが、今していることを、しながら自分なりの価値とか意味を見つけることという意味になります。はい、ということでこのやりがいは仕事とか勉強、子育て、活動など継続するものと一緒に使われることが多いです。では例文を3つ紹介します。1つ目、手間はかかるけど食べた人が喜んでくれるとやりがいを感じます。はい、この人は料理をしていますね。料理は手間がかかりますよね。時間も労力も使います。ですが家族のために作って、その家族が美味しかった、また食べたいって言ってくれると、頑張ってよかったな、また明日も頑張って作ろうという気持ちになりますね。2つ目、この仕事は人の役に立っている実感があってやりがいがあります。はい、仕事をしています。その仕事はきっと大変なんですね。大変なんですが、人の役に立っている、私がすることが誰かの役に立っているっていう実感、感覚があってやりがいがあります。もっと頑張ろうって思いますということですね。3つ目、結果も手応えもなく、正直この活動にはやりがいがないです。例えばね、活動、ボランティア活動だとします。はい、ボランティア活動で例えばゴミを拾っているとして、ゴミを一生懸命拾っているんですけれども、特に結果もないし、誰かからね、ありがとうとか感謝されること、手応えですね、そういうものがないと、なんか頑張る必要ってあるのかなっていう感じですね。そういう時やりがいがないって言います。はい、ということで例文を3つ紹介しましたが、使い方分かりましたか？今回のテーマはやりがいです。皆さんはやりがいを感じる時ってありますか？私は前、日本で小学校の先生をしていたんですけれども、その時膨大な仕事の量に追われたり、親からのクレーム対応で心が苦しくなったり、とっても大変だったんです。なんですが、子どもたちのために授業を分かりやすく
楽しく教えたいっていう気持ちが強かったので、授業を準備したり計画したりすることは徹底して行っていました。はい、っていうので、そのね授業を作るっていうのも、授業のアイディアとか授業の流れとか、どうしたら子どもたちが楽しんでくれるかなっていうのを考えながら授業をしていたんですけれども、やっぱり前時間していると大変ですね。はい。なんですけれども、ある授業をした後に、先生分かったっていうできなかったことができるようになった喜びとか、先生の授業分かりやすくて嫌いだったけどちょっと好きになったっていう風に、その成長を感じられることですね。はい、なのでその喜びを一緒に共感できた時にすごくやりがいを感じていました。あとは先生見てみてとかっていうので、できたことを私の前で披露してくれた時ですね。はい、そういう時に子どもの笑顔が見れて、やってよかったな、教えてよかったなっていうのでやりがいを感じていました。あとは先生のおかげでって、保護者の方からもね感謝された時も、はい、とてもやりがいを感じて嬉しい気持ちになっていました。はい、っていうのでね、やりがいを感じると、今まで辛かったけど頑張ってよかった、これからも子どもたちのためになんとか頑張れそうだなっていう励みになるんですよね。はい、その子どもたちのね反応がなかったら、きっと辛くてやめていたかもしれないし、もう頑張らないってなっていたかもしれないんですけれども、やっぱり子どもたちのできたとか分かったっていう声を聞いたり、笑顔が見れたり、先生のおかげでって感謝されることがあると、どれだけこれまで辛くても吹っ飛びますね。疲れも辛さも吹っ飛んで、よしこれからも大変かもしれないけど頑張るぞっていう原動力になっていたんですね。私が勤務していた小学校は1年担任として持つことが基本なんですけれども、はい、その1年間ね、いろんな問題が起こってもこういうやりがいをね感じる瞬間が何回かあったので、はい、その度にね子どもたちから力をもらって1年、はい、頑張れたんじゃないかなって今思いますね。はい、っていうので、仕事ってなると、給料のためとか、安定のためとかっていうね、他の目的ももちろんあるんですけれども、やっぱりやりがいを感じられるかどうかっていうのも、はい、大事なポイントなんじゃないかなって思いますね。皆さんもやりがいを感じた瞬間、最近ありましたか？ぜひ考えてみてください。では今日出てきた単語を復習します。やりがい、やりがい、報われる、報われる、見出す、見出す、実感、実感、手応え、手応え。今日の動画はここまでです。また次の動画でお会いしましょう。チャンネル登録といいねもぜひよろしくお願いします。バイバーイ。